はい、どうも、ゆうねいです。もう撮影日時点ではね、まあ12月も半ばってところなんですが、まあ元気にね、狩りに励んでいるちっこいハイドリグモ君を発見いたしました。まあこの川みたいなやつはおそらく赤いイエカかな。ちょっと影でよく見えないですけど。まあ赤いイエカは、まあ、冬眠ができる川でして、まあこういう屋内でね、まあ冬の間はおとなしく過ごしつつ、まあ暖かくなったらね、また人とか動物を刺しに飛び回るっていう厄介な性質を持つ蚊です。まあもともね、蚊でもね、人を刺すのはメスだけなんで、まあこの蚊がオスだったらまあ、ご愁傷様というね、話なんですけども。まあもし仮にメスならね、まあとってもこのハイドリゴモ君にはね、まあお礼がしたいんですけども。まあこの私はね、ハイドリグモをかつて飼っていたので、まあ基本的にハイドリグモに対してはね、好感度が高いというか、まあ基本的にね、網を張るクモでも、まあちょっと鬱陶しいと感じる程度で、まあ特にね、嫌悪感とかは持ってないんですよね、この私は。まあでもこんなにちっこい大群なんで、まあもしかしたら子供のハエトリグモかもしれませんね。まあ一応映像からではわかりにくいでしょうけど、まあ私から見ればかなり小さいです。まあ冬の間は餌が少なく、ね。かといって、まあ幼体なら、まあ成長にも力を使うんで、まあもしかしたらこの個体はね、まあ冬を越せないかもしれません。まあそう考えると寂しい限りなんですけどもね。ああ、またアリが来てるよ。もういい加減ね。もう数が少なくなってきたし、まあ冬も近い、冬というか、ね、雪の降る冬も近い。あ、でもここって雪降るのかな。まあ結構ね。まあ故郷の北陸と比べればかなり南の方なんで、まあ向こうで培った常識は通用しないかもしれませんね。まあほんとこのぐらいの時期だったら、まあ気温が一桁いってた時期もありましたし、日中でもね。まあ最近は地球温暖化の影響か、まあそんなに寒くはないですけど、北陸でも。まあ幼少期で、まあ小学生の頃はね、本当、まあ大して私自身大して背が高くないんですけどね、当時から。まあそれでもこの私の背を超える、まあ、雪の壁が出来上がってたことありますからね。まあそれはいいとして、まあこの屋内ならね、まあここに積み上げてる段ボールの隙間とかに潜り込んだり、まあそもそもそんなことしなくてもね、まあここ日当たりが抜群なんで、まあ冬でもね、日中はあったかいんですよ。で、まあそして夜でもその余熱で、ね、まあ暖房なしの生活をね、まあ撮影日、時点では、ね、過ごしてるんで、まあもしかしたら生き残れるかもしれませんね。ここで。いや、ほんと、北陸だと、まあ、日光が差し込もうが何だろうが、ね、めちゃくちゃ寒かったですからね。ほんと暖房なしでやっていけなかったですよ。しかも暖房でも太刀打ちができないぐらい、ね、
気温が低かった時期もありますし、まあ、熱気より冷気が入り込む方が早いというね。まあよく考えてみれば血管住宅だったんじゃないのかって思いますけど。まあとにかくね、まあ寒い時期にこうやってね、まあ、小さな生き物を見えるだけでもね、この私はとても嬉しいです。まあ生き物が好きというのもありますけども、まあやっぱりね、負けてられないなっていう、まあ意志が湧いてきますし、なんだ、明かりにびっくりしちゃったのか、ごめんごめん。まあでもできればね、まあこの虫をね、まあ体液吸い尽くしたらゴミとしてポイ捨てするんで、それだけは何とかしてほしいんですよね。まあでもそれもアリが見つけて食べるか。いやほんとハエトリグモ、まあ久々にね、ね、私も過去に買ってたハエトリグモのね動画見直してみたくなりました。まあ本当来年の春も会いたいところです。うん、それではまた。